人はなぜ旅行に行きたくなるのでしょうか。人が旅行に行きたくなる理由は本当に様々ですが、大きく分けて2つの理由があると言われています。一つは、普段感じているストレスや緊張状態から解放されるために、ここではないどこかに行きたいという逃避欲求。もう一つは、退屈な日常から抜け出して新しい刺激を感じたいという新知性欲求です。一見相反するように見えるこの2つの理由ですが、どちらも日常生活の中では満たすことができない欲求を旅行の非日常体験の中で満たそうとしています。さらに旅行の動機を詳細に分析していくと、娯楽の追求、人間関係の強化、知識の増進、自分自身の成長など、さまざまなパターンが出てきます。なぜ旅行したくなるのだろう。この問いへの答えは一つではないのです。人が旅行に行く理由は本当にさまざまで、人によっても、また行く場所にもよって変わってきます。この素朴に見える問いは、観光の産業を考える上で重要な意味を持ってきます。なぜならば、人は欲しくないものは買わないからです。例えば、非常にジューシーなステーキ。お腹が減っている人にとってはごちそうですが、ダイエット中の人は敬遠するでしょう。こういうものが欲しいという思いがあって、それを満たすものがあって、初めて買うという行動は発生します。旅行も同じです。こういうことがしたいという旅行者の欲求があって、それを満たす観光商品があって、初めて楽しい旅行というのは成立するのです。つまり、楽しい旅行を提供するためには、旅行者の欲求をしっかりと把握していく必要があります。さらに、旅行は何人かの集団で行くことがあります。例えば、家族旅行、子供は遊びたい、お母さんは子供に成長してもらいたい、お父さんはリラックスしたい。一つの旅の中で複数の思いを満たしていく必要があります。こういったさまざまな要因を踏まえた上で、利用者のニーズをより良い形で満たしていくような提案をしていく。これが観光経営学の分野です。なぜ旅行したくなるのだろう。この問いが奥深いものに見えてきませんか？